本日は AI リアルタイム異常取引検知通知システムについてご紹介します。このシステムは取引の中で異常なパターンをリアルタイムで検知し、即座に通知を行うことを目的としています。私たち浦田ソフトが開発したこの技術は取引の安全性を高め、不正行為の早期発見に貢献します。これから具体的な仕組みや特徴について詳しく説明していきますのでご期待ください。現在世界は約300兆円にも及ぶ異常取引に直面しており、その検知率はわずか 1% にとどまっています。2025年には銀行詐欺やスキーム被害が5794億ドルに達し、前年から533億ドルも増加しています。インテルポールのデータによると、同年の全世界の詐欺被害総額は4420億ドルに上り、アメリカでは消費者詐欺被害が125億ドル、さらに FBI のインターネット犯罪レポートでは166億ドルの被害が報告されています。これらはいずれも前年より 25% から 33% の大幅な増加を示しており、詐欺問題の深刻さが増していることがわかります。また、詐欺の半数以上が AI を利用して行われており、それに対抗するために金融機関の 90% が AI 技術を活用して防御を強くしています。しかし、マキンジーやジュニパーリサーチの予測によると、2030年までに AI を利用した詐欺被害はさらに増加し、米国だけで400億ドル、世界規模で583億ドルに達すると見込まれているため、被害拡大を食い止める緊急の対策が求められています。2025年の世界の銀行詐欺やスキームによる被害額は5794億ドルに達し、前年から533億ドルも増加しています。これは非常に深刻な問題であり、特に AI 技術の進展が詐欺の増加を後押ししています。インターポルの報告によると、2025年の詐欺被害総額は4420億ドルと、こちらも大きな数字です。アメリカでは消費者が被害に遭う詐欺の金額が2024年に125億ドルとなり、前年比で 25% も増加しています。また、FBI の IC3 部門の報告では、166億ドルの被害が確認されており、こちらは 33% の増加です。注目すべき点は、詐欺の 50% 以上が AI を駆使して行われていることに対し、金融機関の 90% も同様に AI 技術を活用して検知と防止に努めているという現状です。将来的には2030年までにアメリカのジェネレーティブ AI を利用した詐欺被害が400億ドルに到達し、世界の金融機関での詐欺被害総額が583億ドルに上るとの予測も出されています。これらの数字から AI の進化が詐欺の手口を高度化させる一方で、防御側も最先端技術を駆使して対抗していることがわかります。ここで取り上げるのは、既存の AI 検知システムが抱える3つの大きな欠陥です。まず1つ目は、ブラックボックス問題です。AI の判断根拠が不明確なため、監査員がなぜこの取引が疑わしいのかを説明できず、規制当局にも証明できません。特に米連邦準備制度の SR。ガイダンスでは、リスク管理モデルが人間に理解可能であることが求められており、透明性が欠けていると、規制罰金のリスクがあります。次に2つ目は、大量の誤検知問題です。正常な取引を誤って詐欺と判定してしまうことで、顧客の離反や業務の負担増加、監査員の作業時間浪費を引き起こしてしまいます。この誤検知と不透明なモデルは金融機関の信頼を損なうだけでなく、規制当局からの厳しい措置を招く深刻な要因となります。そして3つ目は規制対応の困難さです。EU の AI 法やアメリカの CFPB、連邦準備制度が求める説明責任や人間の介入プロトコルに現在の AI システムは対応が難しいのが現状です。具体的にはモデルの監査性、バイアスの監視、エスカレーションプロトコル、マによる介入監督といった要件を満たすことが不可欠ですが、従来の AI 技術ではこれらを十分にクリアできません。これら3つの課題が既存 AI 検知システムの根本的な問題点となっているのです。ここでは既存の AI 検知が抱える3大課題に対して
私たちの発明がどのように解決策を提供するかを説明します。まず一つ目は、ブラックボックス問題の解決です。従来の AI モデルでは、なぜその判断が下されたのかがわかりづらいですが、本発明では、類似事例ベクトル検索層が異常取引を即座にベクトル化し、過去の確定不正事例データベースから類似根拠を自動で抽出します。加えて、シャップ寄与度を用いて、特徴量の寄与方向と大きさを具体的に定量化し、その情報を LLM 通知層でわかりやすい自然言語レポートとして監査員に提供します。これにより3層構造で根拠が明示され、完全にブラックボックスが解消されます。次に、誤検知の大幅削減です。本発明は量子古典ハイブリッド検知層を採用し、グローバー探索による異常パターン候補の抽出と、古典的な機械学習手法であるアイソレーション、フォレストなどの異常スコアを並列で統合的に判定します。この独立した量子アルゴリズムと古典モデルの合議性によって、単独のモデルによる誤検知を互いに補正し合い、誤検知率を劇的に減らします。最後に、規制対応の自動化です。LLM 通知層は、フィンセン SAR 報告書や EUAI アクトの説明義務、米国の ECOA や FCRA 適合のフォーマットに準拠した通知レポートを自動生成します。監査員、規制当局、経営層といった異なる受け手に応じて出力の通度を変え、人的なコンプライアンス業務の工数を大幅に削減します。このように、私たちの発明は AI 検知の透明性向上、精度改善、そして規制対応の効率化を同時に実現しています。弊社の異常推論アーキテクチャは、3段構造の AI システムで異常取引検知を根本から刷新しています。まず第1層の量子古典ハイブリッド検知層では、グローバー探索アルゴリズムを用いて異常パターン候補を高速に抽出し、さらに量子フーリエ変換で時系列の周期的な異常も検出します。これを古典的な機械学習の異常スコアと並列実行し、両者の判定を統合することで、単一の AI 層では見逃す巧妙な異常も補足可能です。この層はキスキットで実装され、量子実機を用いずにローカル CPU で動作します。次に、第2層は類似事例ベクトル検索層です。ここでは検知した異常取引を埋め込みベクトル化し、過去の不正事例データベースで軽近傍検索を行います。特許で確立した手法を継承し、シャップ寄与度を計算することで、判定を左右した特徴量の影響度を定量的に示します。これにより、数百万件規模のデータベースからミリ秒単位で類似根拠を抽出できます。できるため、説明可能性が格段に向上します。最後の第3層は、LLM 自然言語通知層です。ここでは、量子検知スコアや類似事例、シャップ寄与度の情報を統合したプロンプトを生成し、大型言語モデルを活用して、監査員や規制当局、経営層向けのレポートを自動作成します。レポートはフィンセン、SAR 報告書や EU の AI 規制、米国の ECOA、FCRA などの標準フォーマットに準拠しており、コンプライアンス工数を大幅に削減します。また、量子測定の確率的揺らぎが未知の異常パターンを偶然に捉える効果を持ち、これがベクトル DB による再検証と組み合わさることで、本発明の進歩性が確立されています。これにより、従来のシステムでは困難だった異常の早期かつ正確な検出が可能となっています。ここでは進歩性の本質について詳しく説明します。まず、古典的な AI が持つべき等的判定では把握できない未知のパターンを量子の確率的な揺らぎを利用して発見します。この揺らぎとは、測定ごとに分布が変わり、学習外の未知パターンも確率的に補足できるという特徴です。次に、その発見をベクトルデータベースで再検証します。過去の不正事例データベースと、軽近傍検索を用いて類似度を算出し、揺らぎで得た結果の根拠を安定化させます。これにより、量子の発見力と古典的な再現性を両立し、規制適合の判定が可能になるのです。スライドの比較表を見ると、量子単独では未知パターンの発見力は優れているものの、判定の安定性や説明可能性が不足します。一方、古典 AI 単独は安定性はあるものの、未知発見力は弱く、説明もブラックボックス化しがちです。今回の発明は、量子の揺らぎによる高い発見力と、
ベクトル DB による安定性と説明性を意図的に組み合わせることで、未知発見、安定性、説明可能性を同時に実現しています。これが本発明の進歩性の革新であり、市場や異性のニーズに応える革新的なアプローチなのです。こちらのスライドでは、既存の AI 検知システムと本発明である三段推論 AI アーキテクチャの処理フローの違いを比較しています。まず、既存の単層処理 AI は取引入力を受けて単一のブラックボックス AI モデルが異常スコアを生成します。しかし、この異常スコアだけでは判定の根拠が不明瞭であり、誤検知も多発します。そのため、監査員が手動で分析し、数時間かけてレポートを作成しなければなりません。これが大きな人手負担となり、規制対応レポートも別途作成が必要です。一方、本発明の三段推論 AI アーキテクチャでは、リアルタイムで取引データを入力し、まず第一層で量子古典ハイブリッド検知を行います。グローバー探索による異常パターンの高速抽出、QFT による時系列周期異常検出、アイソレーションフォレストを用いた異常スコア計算を並列で行い、見落としを防ぐため、全件を次の層へ送ります。第2層では、全件に対して類似事例のベクトル検索を行い、経近傍検索で高い類似度の正常取引を異常として救済し、さらに SHPP を使って判定根拠を定量化。これにより透明性が大幅に向上します。最後に第3層では LLM を用いて宛先別にレポートを自動生成し、監査員だけでなく規制当局や経営層への適切な報告を FinCEN-SAR や EU-AI 法 FCRA に準拠して配信します。この3段階のプロセスにより、誤検知の削減、判定根拠の明確化、そして人手負担の大幅な軽減が実現されています。では、POC 処理フローについて説明します。全体は3つのステップで構成されています。まず、ステップ1の前処理です。ここでは、生データであるフロードトレイン .csv、130万件の取引情報を読み込みます。その後、相加抽出とカラムの統一を行い、処理しやすい形に整えます。結果として、トランザクション .csv という1万件で6カラムのデータファイルを出力します。次に、ステップ2では、異常検知と類似事例の検索処理を行います。トランザクション .csv を読み込み、グローバープラス QFT という量子技術とアイソレーション、フォレストという古典的な手法の並列判定を実施します。さらに、全件をベクトル類似検索で再検証し、見落としの可能性を補います。最後に、SHAP を使って判定根拠の寄与度を算出し、異常の最終判定と根拠をまとめた detect.csv を1000件出力します。ステップ3は LLM を利用した自然言語による通知生成です。detect.csv をもとに統合プロンプトを作成し、大型言語モデルを使って監査員や規制当局、経営層向けのわかりやすい通知文を自動生成します。結果は Layer3 リポート .csv という自然言語通知レポートとして出力されます。この3ステップにより、大量データの線処理から異常検知、さらに検出結果の説明と報告までを一連で効率的に処理できる仕組みになっています。こちらのスライドでは、POC のデータフローについて詳しく説明します。まず、元データは、カグルで公開されている fraudtrain.csv で、約130万件、22カラムからなる、2019年から2020年の米国カード取引の生データです。このデータを preparedata.py で相加抽出し、6つのカラムに統一しつつ、リスクスコアを生成します。結果としてトランザクション .csv には、前処理済み、未の1万件、6カラムの取引データが含まれます。次に、detect.py が量子古典ハイブリッド検知の第1層と第2層の処理を統合しています。こちらでは、量子検知に加え、全件ベクトル類似検索による見落とし救済と、SHAP による特徴量ごとの寄与度算出を行います。その結果が detect.csv にまとめられ、3000件のデータで、量子スコアや過去不正事例との類似度、そしてSHAP寄与度が1取引ごとに加われ、こそに記録されています。さらに、notify.py による第3層では、LLM を用いて、自然言語での通知レポートを SAR や AI 法
FCRA に適合したフォーマットで生成します。この notify-report.csv は、監査院や規制当局、経営層向けのレポートとして活用されます。なお、第1層と第2層の処理は、単一のプログラム内で関数を分けて実装しており、論理的には3層構造の独立性を保っています。そして、データ係数は、処理速度と量子回路の最適化のために絞り込んでおり、130万件から1万件、さらに1000件に絞っています。ただし、全件について、第2層の処理で見逃しを救済する仕組みを持っている点も重要なポイントです。このスライドでは、カグルから取得したクレディットカードトランザクションフロードディテクションデータセットをもとに1万件のデータを抽出し、トランザクション .csv として使用しています。ミトのデータは約130万件、22からもありますが、本研究では3層協調 AI に必要な6つの項目を目的に応じて選び出しました。表に示した6つのカラムは、それぞれ異なる役割を持っています。まず、TXID は取引の識別子で、監査員が個別の取引を追跡するための重要な情報です。アマウントは取引金額で、高額取引を検知するためのフラグ生成に使われます。アワーは取引時刻で、時間帯の異常を検出する要素として活用されます。デストリスクは送金先のリスクスコアで、不正取引のリスク評価に役立ちます。フリクはカードごとの取引頻度を示し、顧客の行動パターンの異常検出に使われます。最後に、イズフロードは不正かどうかのラベルで、モデルの精度検証のための正解データです。また、量子入力は5ビットにわたっており、高額取引や深夜取引、高リスク送金先、高頻度取引、そして金額の分散以上を表す情報が含まれています。これに加え、古典 AI の4つの特徴と評価ラベル1つを組み合わせて処理を行っています。これにより、不正検知の精度向上が期待されています。本特許の権利範囲についてですが、特定の量子アルゴリズムに限定せず、振幅増幅型や周波数変換型を含む量子アルゴリズム全般を対象としています。次のページ以降で示すグローバーや QFT、オラクルはあくまで参考実装例です。続いて、量子古典ハイブリッド方式を採用する理由として3つの合目的性があります。まず1つ目は、量子側で多重条件を並列に評価し、古典側で連続的な異常スコアを算出することで、条件型と連続型の両面から異常検知を行い、高い精度と再現率を両立しています。2つ目は、量子側が論理式で即時に応答し、学習を必要としないのに対し、古典側は学習データに基づいて汎化能力を持ち、新しいパターンにも迅速に対応しつつ、父パターンの検出精度も高めています。3つ目は、量子側で時系列の周期的な異常を一括検出し、古典側で特徴量の寄与を定量化することで、マクロな異常とミクロな異常を同時に把握可能にしています。最後に、量子アルゴリズム選定の採用要件ですが、論理式や条件式を量子回路に直接埋め込み可能で、再学習が不要なこと、古典の機械学習に比べ計算量で優位性があること、そして量子が使わずシミュレーター上で動作可能で実装が容易であること、これらを満たすアルゴリズムを選定しています。ここでは量子アルゴリズムとしてグローバー探索を選定した理由について詳しく説明します。グローバー探索の原理は、量子の重ね合わせ状態を利用して、すべての取引パターンを同時に評価します。この POC では、取引データを高額、深夜、高リスク先といった条件で表現し、条件に一致するパターンの分布を増幅させることで、測定確率を高めています。この方法により、1000件の取引データから典型的な不正パターンを高速に抽出できます。特に、高額で深夜に行われる高リスク先の取引を効率的に検出可能です。古典的な機械学習と比較すると、計算量が ON から O ルート N に削減され、約30倍の速度向上を実現しています。さらに重要なのは、グローバー探索が学習データを必要とせず、論理式で条件を直接記述できる点です。例えば、条件を x0 かつ x2 または願い x0 かつ x3 かつ x2 のような形で表現し、
不正検出の柔軟性を高めています。本 POC では、取引特徴を5ビットで表現し、それぞれのビットが高額、深夜、高リスク先、高頻度、金額分散以上を示します。オラクルで条件に一致する箇所をマークし、分復増幅後に測定する流れです。この仕組みによって、新たな不正パターンが発生した際も、論理式を書き換えるだけですぐに運用に反映でき、再学習は不要となります。これがグローバー探索を採用した最大のメリットです。このスライドでは量子アルゴリズムの一つである量子フーリエ変換 QFT の選定理由について詳しく説明します。まず QFT の原理ですが、取引の24時間分の時刻パターンを量子の重ね合わせ状態として同時に保持し、それを周波数領域に変換します。これにより、複数の周期成分を一度に干渉させて抽出できるのが特徴です。これが何を意味するかというと、取引時刻の時系列データから、例えば深夜だけに集中した異常な取引頻度や不規則な間隔で発生する周期などを一括して検出できます。本 POC では、その結果をエントロピー値として定量化しています。古典的な機械学習や FFT との比較では、従来の FFT は一つの周期を順番に評価していきますが、QFT は量子の重ね合わせのおかげで複数の周期を同時に評価可能です。これによって処理効率が飛躍的に向上します。また QFT は正常時には存在しない周期成分、例えば深夜2時の単発的な取引の出現といった異常を即座に検知できる点で、従来の方法を超えています。本 POC での具体的な使い方としては、取引時刻を0時から23時まで4ビットの量子状態にエンコードし、その状態に QFT を適用しています。そして、その結果から算出されるエントロピーが周期的な異常のスコアとして使われます。これにより、従来は人の目では見逃しやすい、不規則、かつ規則的でない取引のタイミングなどの時系列異常を自動で検出できるようになっています。これが QFT を採用した最大のメリットと言えるでしょう。こちらのスライドでは、量子アルゴリズム選定理由の中で、特にフェーズオラクル、つまり量子オラクルの役割について説明します。フェーズオラクルの基本的な原理は、特定の論理条件に一致する量子状態だけに位相反転を与えることです。今回の POC では、複数の不正パターンを示す複雑な論理式を使い、その条件に合致した状態のみが、後続のグローバー増幅で強調される仕組みになっています。これにより、多重不正パターンを量子回路上で同時にマークできるんです。従来の機械学習と比べると大きな違いがあります。機械学習はデータから条件を推測していきますが、量子オラクルは銀行の規制要件や内部ルールを直接論理式として定義するため、精度が高くかつ柔軟です。特に条件が増えてもグローバーアルゴリズムの計算量はルート N に抑えられるため、スケールしても効率が落ちにくいのが量子優位性のポイントです。今回の POC では、心理値表をもとにダイアゴノゲートを使い、該当状態に位相 -1 をつけ、グローバーの処理に組み込んでいます。こうすることで、姿勢変更や新しいルールが導入された場合にも、論理式を書き換えるだけで即座に対応可能となるため、運用の柔軟性が大幅に向上します。これがフェイスオラクルを使う最大の利点だと言えるでしょう。ここではなぜこの量子アルゴリズムの3つの組み合わせが必須なのか説明します。単独で使う場合を見てみると、グローバーアルゴリズムだけでは条件のマーキングができませんし、オラクルだけでは振幅増幅ができず、測定確率を上げられません。さらに QFT 単独では条件一致探索ができず、時系列の異常検出のみとなってしまいます。しかし、これら3つを統合することで初めて、多重の OR 条件パターン抽出と時系列の周期異常検出を同時に実現できます。この点が本発明の革新であり、古典的な機械学習アルゴリズムでは達成困難な多角的な異常検知が可能になるのです。また、新種の不正を発見した際も、論理式を書き換えるだけで素早く対応でき、再学習が不要という柔軟さも備えています。さらに、量子の実機を使わずに、AAR シミュレーター上のローカル CPU でも動作するため、実用性の面でも大きな進歩と言えます。